先輩、先輩にお願いがあるんです。始めよう。トーガタさ、1年生に怪我させるかと思ってたの。でも全員怪我なしで偉いなって。面白い子いた？気になるの。不思議。面白い一番手の子、俺の初手を分析し予測した行動だった。サーが好きそうだ。トーガタ先輩、もう一度僕と戦ってください。それで僕が勝ったらインターン先に紹介してください。君はなんで俺に？サーナイトアイ事務所でのインターン、オールマイトに紹介してもらえないか相談したんですけど断られちゃって。でも先輩からならって。グラントリノからサーナイトアイのこと聞きました。インターンを受け入れてもらえるように僕を紹介してもらえませんか？僕の個性はオールマイトによく似ているので、あなたのサイドキックとして働いていた彼の元でなら比較になると思うんです。断ります。訳あって彼とは気まずいんだ。正直合わせる顔がない。私からは紹介できないが、トーガタ少年に頼んでみてはどうだろう。彼は現在ナイトアイの下でヒーローインターンを行っている。なるほどね。いいよ、俺そういう勝負嫌いじゃないからね。じゃあコスチュームに着替えて体育館に行こう。ファイナルラウンド、レディークラッシュ。新しいスタイルで合わせる。これだ。やだ。よいしょ。やった。合わせないよね。蹴る。どりゃ。やだ。決して。抜ける。決めに行くよ。防御抜くよ。せっ。さあ。打っていく。せっ。ここから。足はどうだ。強いね。これまでの成果をやってやるぞ。やるじゃないか。足を使う。蹴飛ばせ。助けじゃない。これくらい。合わせる。いいぞ、コツ掴んできてる。エクセレント。ニューストーリー。ミドリア君、君はどういうヒーローになりたい？僕がなりたいのは、どんなに困ってる人でも笑顔で、誰も心配させることのないくらい、必ず勝って、必ず助ける最高のヒーローです。めちゃくちゃな目標だね。インターン先の紹介だけどさ、断る理由ないし、いいよ。いいんですか？ありがとうございます。ああ、もともとさあナイトアイが好きそうと思ってた。待ってください先輩。